こんにちは。川越設計事務所の現場監督をしております沼沢と申します。今日は当社のお客様のお家をちょっと拝見させていただいて、こだわった部分をちょっとご説明させていただきます。まず一つはこちらになります。いつも見かけるエアコンのコンセントとスリーブの配管、パイプのキャップが見えておりますが、私の方でこだわっているのは、建築において建物の壁の厚さ、一般的にこの壁の中には8つの層に分かれております。その中には大切な構造材である筋貝であったり、あるいは断熱材であったり、そういったものを傷つけないように最初から丁寧な配管をしております。ですから非常に将来的にもわたって安心してお住まいになります。